腹筋はカエル足にして3セットだけでめちゃめちゃ効いてきます。皆さんこんにちは、中川祐希です。今日は腹筋を効率よく効かせるフロックエクササイズご紹介したいと思います。というのもですね、コメントの方で腹筋してると腰が痛くてできない、首が辛くなって腹筋どころじゃない、そういったねお声をたくさんいただきました。確かにね、腹筋をうまく使おうと思ってもなんかね腰痛が悪化してしまったりよくお聞きしますね。さらにはお腹頑張ってるのになかなか下腹効果が出ないと、それには原因がありますから、その原因しっかりと理解しておけば必ずお腹を効かせることができてきます。まずはその理論からしっかりね解説していきますから、一緒に頑張りましょう。ではまず腹筋を正しく使うための理論から説明をしていくと、お腹を効かせるためには大前提として腰が反ってはいけません。というのも、お腹が弱い人、下腹ぽっこりさんや反り腰の方は腹筋運動をしようとした時、上半身を起こしたり足を上げた時に重みに耐えきれずに腰が反ってしまって腰痛が起きてしまうわけです。でこれというのは骨盤の動きでいうと、骨盤が前に傾いた前傾というポジションになっています。ちゃんとお腹を効かせるにはこの骨盤を後傾といって後ろに傾ける動き、これでちゃんとお腹が使えるポジションに持ってくることが大切。ちょっぴり前傾するだけでもやはり腰にね負担が大きくかかってきます。これからできない原因としては、まずお腹の筋肉の弱さ、そしてこの骨盤後傾という使い方をね忘れてしまっている方も結構多いです。皆さんちょっとやってみましょうか。この骨盤だけを後傾前傾っていう風に動かすことできます？結構ねこうやった時にどうでしょうか、胸ばっかり動いて全然腰が動かない、もしくは膝がこうやって動いてごまかしてしまうって方多いんじゃないですか。まず立ってこの骨盤の動きだけで前傾後傾がしっかりできない方は、まずこの動きを練習する必要があります。そしてもう一つ、骨盤が前傾してしまう原因としては股関節の向きが影響しています。股関節の向きはお皿の向きを見てもらえば分かります。膝のお皿の向きが真正面を向いていればちゃんと股関節の歪みがない正常な状態。これに対して骨盤が前傾してしまう方っていうのは、股関節が実は内旋といって内にねじれると骨盤は前に傾く、前傾になるっていう特徴があるんです。これを運動連鎖というんですが、一つの関節が勝手に歪むんではなくて、そこの動きが連鎖的に波及していって他の関節部位まで歪めてしまうっていう体の機能があります。ですからカエル足っていうのはこの内股になった足を逆にガニ股にしますよね。ですからちゃんとお尻の筋肉が働き骨盤が後傾します。そうなんです。骨盤を後傾するにはお尻とお腹の筋肉をギュッと同時に締める必要があるんです。だからカエル足にするとちゃんとお尻に力が入りお腹にも入りやすくなるというね理屈になってるんですが、これが逆効果になってしまう方もいるんです。人間っていうのは100人いれば100人とも筋肉の強さや骨格の大きさ、もちろん性別も違いますよね。ですから実は普段から逆にガニ股タイプの人はこれするとね悪化する恐れがあるんです。どういうことかと言いますと、このように人の体はお尻の筋肉から腰のあたりに筋膜、ひし形の部分ですね、つながりがあります。これがですね、ガニ股の人はお尻の筋肉がぎゅっと縮み、結果的に縮んだ圧力が腰にきますから、腰回りの筋肉や筋膜が緊張して硬くなっているんです。ですから普段からちょっぴりガニ股気味で立っている方や、このようにスウェーバックや猫背といって骨盤よりも胸が後ろに行ってちょっと腰反らして支えているっていう方というのは、カエル足をすると余計に腰回りの筋膜、筋肉に緊張が走り、逆に腰が辛くなったり腰痛を起こしてしまう可能性があります。分かりやすいのは、普段こう電車に乗っている方を見た時に足がねバカーンって開いている方、こういった方はガニ股で常にお尻の筋肉が硬くなって腰回りの筋膜や筋肉もかなり固まってきています。ですから滑腹のいいおじさんとか大体こうやってね足開いて座ってますよね。こうなると大体腰痛が起きてきたりとか、もしくは歩いている時にこうやってなんか横に揺れるような歩き方をしてしまう、こういったタイプの方は腰痛や浮き輪肉の原因、さらには膝への負担から膝の痛みにもつながってきます。ですから力を抜いた時に足のお皿の向きがタラーンと外側を向いてしまう方や、普段若干猫背やちょっぴり腰が反ったような状態でスマホを見たりデスクワークや作業をする方というのは、前半にねその解消用のストレッチを入れています。そのストレッチをしてからカエル足腹筋を3セットだけやってもらえれば抜群に効果が出てきます。このような姿勢のパターンに当てはまらない方は最初からカエル足腹筋に飛んでもらって大丈夫です。ぜひ一緒に頑張っていきましょう。でですね、足をこのように万字型にした状態、これで体を倒していきます。まずここでお尻の外側の筋肉伸ばしていきます。この辺りですね。
伸びる感覚ありますか？向きはねまだ後で変えていきますから、やりながら皆さんチェックをしてください。胸と膝を近づけていくと伸びが強まります。こんな形に足がなっています。で、深く息を鼻から吸って、ゆっくり口から吐いて、下腹薄く薄く体を遠くへ倒すような感覚で、お尻の伸びが強くなるのを感じて、ゆっくり吸って目いっぱい吐く。止まっているのが辛い時はちょっぴりねこう前後ろ動かしてもらってもいいです。はい、いいです。足を組み替えます。今度は反対の足を前に置いて、このような卍型、そして膝と胸の向きを揃えます。はい、これで倒していくとお尻が伸びますね。余裕がある人は横に置いた足を後ろに引いていくとさらに伸びが強まります。これで硬くなったお尻伸ばしていきましょう。深く息を吸って、ゆっくり口からはーっと吐き切る。ちゃんとお尻が伸びる感じありますか？心地よく呼吸を繰り返して、そして呼吸も大事です。鼻から息を吸って、あったかい息、ため息、つくような感覚で、どうでしょうか？あったかい息を3秒、5秒、6秒、7秒長めに吐くことできますか？ふーっと口先だけでやったらね何本でも吐けるんですけど、はーっと吐いた方がお腹が細くなりますよ。はい、いいです。では今度はこういう形、よいしょ、抱えていきます。これもねお尻の外側伸びてきます。膝抱えるのが辛い人はね手で足引っ張ってもらってもいいです。キープキープキープで、これでも辛い方、こういった方は壁に足をかけてもらうといいです。ちょっとやってみますね。皆さんはそのまま。こうするとね結構楽ちんにお尻が伸びます。もちろんね硬い方はお尻は痛いんですけど、ここの辺りが伸びてる感じありますか？ゆっくり鼻から吸って口から吐く。ポイントは膝を少し遠くへ、そしてかかとを自分の方に近づけるイメージ。壁についている足をぎゅっと持ち上げていくと、かかとを上げるとさらに伸びが強まります。結構痛い。 OK。 はい、入れ替えます。壁なしでできる方はねもも裏にこうやって手をかけて引っ張るだけでもいいですよ。はい、キープします。目いっぱい呼吸です。かかとをぎゅーっと上げて、辛かったらついてもいいですからね、選んでください。お尻のストレッチ、深い呼吸です。長く吸ってゆっくり吐いて、で呼吸をしながら、この後ねカエル足でのストレッチも1個入れていきますよ。心地よくお尻伸びてます？お尻の筋肉が喜んでますね。心地よく伸びていくのを感じながらストレッチ。余裕があったらちょいと膝を遠ざけて、自分の呼吸の摩擦音聞こえるぐらい深い呼吸です。はい、いいです。で今度は四つ倍のポジションに持っていって、ここから膝できる範囲で開きます。いけそうやったら肘をつく。腰を反ったままお尻を後ろに引いて、内ももが伸びてますか？深い呼吸。これもね止まったままでもいいし、ちょっと伸びにくいなっていう人はこうやって動かしてもらうと伸びが強まります。カエル足の練習です。よいしょ。できつかったらね膝の幅は狭くて全然大丈夫。大事なポイントは腰を、ここはあえて反らすこと。反った方が内ももの伸びが強まります。余裕があって柔らかになってくると、こうやってビターンとね骨盤や胸が地面に近づいていきます。ちょっと比べる必要はないです。今の自分と比べて明日1ミリでもね柔らかくなってたら OK です。深呼吸して吐き切る。はい、いいです。ではあぐら、正座何でもいいです。椅子に座ってもいいですよ。骨盤まっすぐ起こして手を持ち上げたら横に倒します。
はい、これで脇腹腰回り、少しこの手をね遠く引っ張りながらちょっと斜め前とか引っ張ったりして、さっきの胸腰筋膜、腰のあたりですね、ここら辺伸びる感じはありますか？遠く遠く引っ張って長く吸う。ここら辺のね広背筋から胸腰筋膜にかけて斜めのラインで伸ばしていってます。深く吸って長く吐いて、はあ、深く深呼吸繰り返して、はあ、手の角度はねいろいろ変えながら、どこにやったらね伸びてくるのか探しましょう。はい、今度は反対側です。逆の手を持ち上げて息を吸いましょう。吐きながら倒していきます。横へ。はい、まず真横に倒すと脇腹、体側がねしっかり伸びてきます。そこから少し斜め前に引っ張ると、さっきの後ろのライン、胸腰筋膜のあたりにかけて伸びが強まっていきます。長く息を鼻から吸って、試しにねはーっとため息ついて何秒ぐらい吐けるか数えてみてください。意外とねはーっと吐くとそんなに長く吐けないと思います。でもこれができれば腹の底から息吐いてますから、下腹が細くなりますよ。頑張って頑張って頑張って、長く吐く、ゆっくり吸って目いっぱい吐く。はい、いいです。ではあと1種目だけ。最初のねこのような足の形、このままで上げ下げをしていきます。上と下。この時使っているのはねこのお尻の外側です。ガニ股気味にした方のお尻の外側、ここがねだるくなったら正解。これお尻の筋肉のほぐし運動になってます。伸びたり縮んだり、お尻がしっかりとね動いてきてます。ただしまあまあしんどいです。よいしょ。でこの足はねできるだけ内側に寄せる感じ。この種目がきつい方は無理しなくていいです。お尻のストレッチをしながらちょっと待っといてもらっても大丈夫。結構ね50秒長いですからね。マイペースにいきましょう。疲れてきたら座って休憩してもいいですよ。吸って吐く、吸って吐く。 OK。 はい、入れ替えます。反対側の足で、この形がちょっとしにくいっていう方は平行にしてもらってもいいです。これはね選んでください。この股関節を折り曲げる練習です。こんな感じ。引いた時にこのお尻の筋肉がビヨーンと伸びて縮む、伸びて縮む。お尻がだるくしんどくなったら正解。慣れるまではね椅子とか持って支えにしながらやってください。これはなかなかハードです。膝が痛いと思うのでクッションとかね引いてくださいね。吸って吐く、吸って吐く。長い呼吸繰り返して、きついけど頑張って、もうちょいもうちょい。これ終わったらねカエル足腹筋です。辛いかもしれませんけどお腹も締まります。はいです。ではここからカエル足腹筋3セットだけ頑張っていきましょう。ここまでの道のりがね長かった方もいると思います。問題なかった方はねこの腹筋からするんで楽やと思いますが、選んでくださいね。はい、ではですね足を揃えて足裏同士をくっつけた状態で本当にカエル足、膝を開くだけ。この状態で骨盤ですね、腰が反ってしまう人、この方はお腹をギューッと縮めて膝を開く。この時にさっき言ってましたお尻の筋肉を縮めることによってお尻に力が入ったら正解。この状態でお尻、お腹にギュッと力が入って腰の反りが潰れますか？練習してみましょう。逆にちょっぴり腰を反らず潰す。この腰の隙間潰した時にお尻とお腹にギュッと力が入る。反った時は抜けていい。よいしょ。お尻とお腹、呼吸して。もうこれだけでもね結構お腹締まります。特に腹筋してて腰が痛くなる人はこの骨盤後傾の動きがねできてないこと多いですよ。
よいしょ。どうですか？ちょっぴりお腹お尻力入りました。ラスト。よいしょ。この力抜けないように、はい、手が頭の後ろでは10回いきます。せーの。1、2、3、4、5、6、7、8、9、OK、10。いいです。ちゃんとお腹お尻入ってます？これ次ですね、このままでもいいんですが、余裕がある方は足を何か椅子とかにね引っ掛けてもらうといいです。はい、ちょっぴり持ち上げて膝開いてお腹をぐっと縮めやすくします。はい、この状態でせーの。1、2、3、4、5、6、7、8、9、OK。2セット目終了。最後ね、3セット目。まだいけそうっていう方はこの足をちょいと浮かした状態でやっていくとかなり下腹にも効いてきます。選んでください。辛い方は足を置いても大丈夫。では最後の3セット目です。せーの。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。 OK。 お疲れ様でした。めちゃめちゃお腹に効いてると思います。最初のねストレッチ結構長かった方もいると思いますが、またや反り腰のチェックに引っかからなかった方は最後の腹筋3セットだけでしっかりと効いてきますから、選んで試してみてください。ぜひですね、動画のご感想はコメント欄の方にお願いします。そして高評価、チャンネル登録もよろしくお願いします。あとは近々 Twitter の方で1週間痩せストレッチのイベントをやろうと思ってますから、ぜひ概要欄やコメントの方からフォローをしてお待ちください。次回の動画でお会いしましょう。じゃあね。